ですか？見てま…大丈夫ですよ。それなら私も一緒に行きますから。言われてみればそうですね。私はダーリンと一緒に学校に通っているみたいで嬉しいですよ。はい、何ですか、ダーリン。もう、ダーリンってば、私と一緒にいるのに違う女の子の話ですか？冗談ですよ。そうですね、愛とは何かってやつですよね。大丈夫だと思いますよ。だって私はダーリンと一緒でいっぱい愛を感じてますから。そうですよ。もしかしてアルスさんがダーリンに愛してほしいだけだったり。どういたしまして。ダーリン、あれってもしかしてアル…見つかってしまいました。はい、気になることがありました。それよりも、シドウが探しに来てくれて嬉しいです。やはり予想通り、こうすればシドウが探しに来てくれると思いました。私は別にいいですけど。ダーリン、シドウ、おはようございます。遅いわよ、シド。うん、お前よ。そうし、おお、そうか。ちゃんと作ったアルスさんを褒めてあげましょうね。すごいじゃないですか。うむ、そう
うだな。大したものだ。偉いな、アルスは。召喚の鐘に応えてな。皆で共演の円卓を囲むのも短縮か。たくさん作ったので来てほしいと連絡がありました。休日ですし断る理由はありません。そうみたいですわよ。私もお招きいただきましたので。そうですわね。だいぶ人間らしくなったのでは。最初の頃からは想像できませんわ。どうぞ、ヤトガミトウカ、おかわりです。乗っているぞ。すごいではないか。チーズトーストというそうです。ピザトーストから具材を抜いただけのようにも思いますが、チーズトーストには独自の良さがあると言われています。わかる、わかるぞ。トーストと溶けたチーズだけのシンプルな、こう、こう、なんだ、美味しいのだ。鮮やかで綺麗だしね。各種のビタミンやアミノ酸、ミネラルの配分がいい合理的な組み合わせ。お、そんなことより大事なのは美味しいことなのだ。サラダなのに鶏肉も入っていて幸せだぞ。タンパク質の摂取は必要。それに好みの具材ということであれば、はい、指導が行うより調理時間は長くなってしまいました。ヤトガミトウカが大量に食べることを考慮した結果、分配基準もよく分かりませんでした。経験がまだ足りません。撫でてもらいました。トガミトウカは何もしていない。ただそこに座り、ひたすらに食べ続けているだけ。その点、私は食器の準備や飲み物を食卓に配膳する作業を補佐した。指導は、私を撫でるべき。私も撫でてください。たくさん、たくさん撫でていいんですよ。ずるいし、私取って。要望。それなら、ユズルのことも撫でてください。
か楽しそうですわね。私も撫でていただけますか？そうでないと悲しいですわ。泣いてしまいますわ。ちょっといい加減にしなさいよ。そういうのは妹の特権って決まってるでしょ。撫でられることは愛ですか？シド、提案がある。うむ、デートに行くのだ。ダメか？それなら、いい提案がある。私と指導がデートをする。残りの者はそれを後ろから眺めている。これで、全員が参加できる。何を言っている？大体貴様は！それならこうしましょう。みんなでカラオケに行きましょう。カラオケならこの大人数でも全員が参加できると思うわ。カラオケ行ってみたいです。お、ヨシノも興味津々だ。まあ、面白そうですわね。歌なら私の独壇場ですよ。面白い。我ら愚風の巫女は歌唱においても万能の奏者だ。賛成。歌は好きです。問題ない。うむ、カラオケは楽しいからな。ね、悪くない話でしょ。バカね、それは逆よ。歌がいいと思ったからカラオケにしたの。歌ならアルスにも理解はできるけど、体験したことがない事柄でしょ。体験してみることによって彼女の心にも何か変化が起きるんじゃないかと思ったのは月並みな話だけどね。指導さん、そんなところに立っていないでこちらに座ったらいかがです？それとも私の隣は嫌なんですの？指導、こっちも空いている。なんなら私の膝の上でも
りげなく指導くんを隣に呼び込むのだ。ミクにカラオケで勝負を挑んだのですが、あえなく打ち死にしたのです。よしよし、かぐやは強い子です。強敵に一矢報いんと天に歌報じるも、ナイトセイレーンの歌声に我が家はつき膝も折れたのだ。解説、文化祭の時の雪辱をと意気込んだ結果です。ふふ、歌での勝負なら誰にも負けませんよ。ねえダーリン、褒めてください。何やり遂げたような顔になってるのよ。ちょっと来なさい。よかったじゃないかじゃないわよ。漫然と楽しんでないで、しっかり精霊たちのフラグ立ててイベント進めてきなさいって言ってるの。威張ってきなさい。はい、指導。とても興味深いです。歌というのも実際に聞くのは違うものですね。私は大丈夫です。それよりいつか指導が誰かと歌っているのが聞きたいです。はい、誰かと共に歌うことをデュエットというそうですね。デュエットもシチュエーションとして最適ではないでしょうか。私からも一つだけ。わー、やっぱ素敵ですよ。え？お店の入り口にコスダメですよ。それにHehehe
ありがとうございます。そう言ってもらえると最高に幸せな気分ですよ。貴重な体験でした。この結果をもとに新たなデータを収集。もう少しで分かりそうな気がするんです。だから私に見せてください。これが落ち着いてなど嫌がれますか。つまりパスタ。次の注文を。兄様、どう仕上がりました？ほとんどねえですね。あ、でもでも兄様となら。君たら今日もきっと己ま、でもさ、ここまで来ると理由？例えばどうかちゃなん、それで自分がいなくなった時に寂しくないよ。今のうちから他の女の、つまりどうかちゃんは自分の幸せを常に捨てているの。そう、栄子や栄子
小屋で。きっとそうよ。でもだからこそ私たちはトウカちゃんの幸せ。そうね、あの子が投げす。見てろよトウカ、お前の運命は私。えいえい、おしたんですか。変な道理。道理どうかしちゃったんですか。もうせっかく。教室だから。はい、ダーリン、さよならの。もうダーリン、仕方ありません。やっやだわ、昼間あの野獣が3年の先輩に。マジ引く。やだやだ、エロが映らないうちに。あのミク先輩があんな男に。マジ引くわ。ねえ、あの女、いいから答えて。とぼけないでくださいね。そうです、そうです、そんな簡単にわかる嘘だ。ダーリンもすごく楽しそうだったじゃない。私のダーリンに大げさ。本当です。じゃあハンカチもらってます。じゃあハンカチですよ。何言ってるんですか。あの女がなら私、あの女のハンカチの方がいいなんて言いませんよね。
本当に？じゃあ貸してくださいね。これは私が処分。よかった。ねえ、もし、じゃあ好きって言ってください。私、はい、世界で一番、誰よりも。私も。どうしたの？このままじゃ中途半端で終わってしまう。もっと先。指導ははい、そうすることで、だからここに来てくれた皆さんはいつか指導のそばにいたい。私もそう考えます。だから見えたかもしれない。あり得る。彼女のことが分かっ、それでも、どうしてですか？もう、ダーリンは私の、ほらほら、ダーリンと他の人が早く出会ったことなんて、そんなことないです。それじゃあ他のみな、いいんです、招かれて、指導？どう？ふーん、あ、わかってるわよ、そんなこと。ああ、それで本題な、そういうわけだから夕飯はいらないわ。うん、
それ。それなら何も問題ないじゃないですか。サービス嬉しかったんですか。そうですか、それなら良かったです。でも覚えていてそうしてください。なんだったら地だわ。やもうダーリンってば、なんといってもダーリンは、それじゃあ私との関係もお遊びだったってことなんですね。おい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 、本当ですか。私のこと、それじゃもうそんなのすぐで、そう、どう、それも、
カップです。私はさっきも何も言ってませんし。あの、何かお探しですか？もしかして学生さんですか？いいですね、ラブラブで。そうなんですよ、あれってば、卒業したら一緒に暮らそうって言ってくれてます。わあ、素敵ですね。そういうお客様いらっしゃいますよ。ほら、よく言うじゃないですか、愛に時間は関係ないって。そういう感じでこの店にいらっしゃるお客様も多いですよ。そこはやっぱり推しの一手が必要なんじゃないでしょうか。推しの一手ですか。今はそういう男性も増えていますから。なるほど。商品を揃えておきますので、よろしければまたご来店くださいね。もっとゆっくり見たかったですよ。堂々としてれば全然恥ずかしくなんてないですけどね。でも仕方ないです。それじゃあ次に行きましょうか。何のことですか？そんなことないですよ、ダーリンの気のせいですよ、気のせい。それよりも、私、今欲しいものがあるんです。お願いしたら、買ってくれます？私が買ったんじゃ意味がないんです。ダーリンからのプレゼントでないと。ですし、簡単じゃないですよね。残念です。
じゃないですか。大切なことは。はい、そうしてください。今の危機、こんな今週の面、最近の学生は過激すぎ。それじゃあですね、王子様、それはちょっと、はい、ありがとうございます。これが若者の、あーん、ダーリン、このところお仕事が一気に増えたんですけど、よくないです。このままじゃたったじゃないですよ。恋する女の子にとって好きな人に会えない一日は一万、ダーリンだから特
してもらいたかった。なーに？くす。わーい。なーに？ぼーっとしてないで。それじゃあ、小鳥ちゃんは明日まで帰ってこないんですか？